頭だろうと思うんだけど、まあやってみないとわかんないかな、ギャンブルは。で、昨日初めて取手競輪行ったんだけど、まあ妹が茨城なんで、妹はギャンブルしないんだけど、あの野郎なんだい、自分たちの100円の単位が1万だから、なんだ買い方の教えたら、あいつ知らないうちに3連服1万円買ってやがって、33万以上払い戻されて、だけど妹はもうこれでギャンブルはもうやんないっていう、まあいい勝ち逃げだわな。昨日初めてなんかそれで素人が買っても当たっちゃうんだから、やっぱり運より勘が大事なんだな。あったくギャンブルしないやつがスパって33万、普通の一般の人の1ヶ月の給料1日で稼いでいっちゃって、で当たんないよそ屋に笑ってたわ。よそ屋が外してどうすんだって言って、まあやっぱりな、よそ屋だってな、家潰したやつもいるしな。だからプロだからいい